ですが、あれは20年前。はい、お疲れ様です。アメリカに行った時の大学での話。佐藤ちゃん、ちょっとストップ。サウゼンストップ。充電中。2015年何にも映らねえ。3月31日火曜日18時35分。いけてんのかな。明日から4月かよ。桜マックスだね。もうパンパンだね。ちょうどライトがあってね、夜綺麗なんですよ、毎年。ドラゴンボールのスーパーサイヤ人の頭みたいなのってもうかっこいいよね。みんな見に来るよ、ここは。そんなことはいいんだけど、SK007 の走行じゃない、旋回モーターオーバーホール、やっと終わった。もう3時間4時間親父と2人で組んでやっと終わった。というのを最初にバラした時に話した通り、ここのシールのこれだけボコーンとプレートごと取れないから、もう結局全バラしオーバーホールだよね。全部の部品は変えてないけど、全部のオーリング関係は変えてないけど、危なっかしいところだけ変えたんだけども、たかがここだけの、本当にお前よく作ってくれたよ、お前。このプレートをでかくして、シールをでかくして、これがこう抜けるようにすりゃいいもの、お前。それしないから、この、絵がないからさ、図面あるけど、図面 YouTube で出してもわかんないけど、この上に、ちっちゃいノックが2個あって、そこにスプリングが入ってる。んでこれを縦にこう上から組むにあたって、もう落っこってきちゃうもんでね、重力があるから。宇宙行って組まなきゃいけないのかっていう、そういう話の作りですよ。よく組んでんなと。でそれもうしょうがないから、この普通のグリス、最初モリブデンでやってたんだけど、モリブデンより普通のグリスの方がいいかなっていうんで、もうこれを大量にぶっ込んでやっと組んだ。これはね大変ですよ、本当に。こんなものおそらくメーカーではこんな仕事しないでしょうね。アッセンブリで交換でしょうね。で一応終わったっていうか、組んだから、明日もう一回 B12 につけてまた試運転だな。親父はもう疲れて帰っちゃったよ。疲れたって言ってんのに、これはもうなんかこの万力がおかしいって言ってね、バラし出したんだけど、やっぱり疲れたんだね。今10分前ぐらいに帰りましたけど、そんなとこだね。もう桜と旋回とそのぐらいの話しかないよね。どっちや YouTube 上げるかわかんないけど、昼間のバカからのプリウスバカ、本当にお前わけのわかんない運転してるやつが多くて、お前困るよ、本当。こんなとこかな。以上です。もう帰ります。